皆さんごきげんよう、ラバルルでございます。はい、ということで本日もですね、スカニアのトラックドライビングシミュレーターやっていきたいと思います。前回の続きでございますね。フェリー終わったんで、コンゲステドアンローディングというところからやっていきましょう。デンジャラスビューティーってありますね。これ何なんでしょう、気になるはい、ということでまたまためちゃめちゃ難しそうな感じ。バックで曲がって、はいはい、でもこれあれじゃない、とにかくフロント側の白い線につけばいいので。なるほど、どうにかしていきなさいと。ちょっと待って、これあれなのかな、後ろに一回出ちゃいましょう。じゃあそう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 、こういうことで、こういけんじゃね、こうやっていけるっしょ。よいしょ。だからワンチャンですね、ルートをミスる可能性があるんですよ。若干迷路みたいになってるんで。っていうかさ、なんとなくさっきの見ましたけど、こんなにさ、迷路みたいにコンテナ置く港ってあんのかいどう見ても不効率ですよね、これ。はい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 。よいしょ。で、ここでこうだよね。オーケー。はい、素晴らしい。おお、素晴らしい。ああ、ごめんなさい。でも今のはしょうない。ギリギリを攻めた結果でございますんで。んで、ここで、ゆっくりと回っていく。はいと、素晴らしい。んで、ゆっくりと、ここも曲がっていく。ゆっくり。はいと、素晴らしい。で、で、で、どうするんだ。こっちね。はいはいはい。なかなか狭いですよ、皆さん。こうですね、これは。こう行きの、こう行きの、で、はい、ここもゴールですね。はいはいはい。はいと。あれ、ゴール、ありましたね。ありましたよ。びっくりした。オーケー、来ましたね。ゴール。素晴らしい。はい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 。また来ましたよ。デンジャラス。デンジャラスですね。了解。じゃあ行きましょうか。超絶デンジャラスですよ、これ。どっかで写真撮りたいな、これ。すげえ。おー、すげえ、この万里の長城みたいになってんじゃないの。おいしょ。重機乗せていく。あ、でもこれまだ広い方なんでしょうね、これ。よいしょ。んー、どっこいしょ。すげえな。なんか危なさそうな。何あれ、気球じゃない？
気球がいますよ。あら、あんなところに。よいしょ。いやでもこれは面白いなー、これ。これだって明らかにユートラにこんなんないもんね。モッドでデンジャラスデスロードか。デスロードがあるぐらい。よいしょ。よいしょ、ちょっと、お回りして。行く。ほほいと。すげえ。あ、ごめんなさい。でも、あれはむずいよ。あんな急カーブ。ワンチャンスってなかったんじゃない今。はいと、じゃあ、まあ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 。気を取り直して。やっぱ、ポイント気にしてないとはいえ、やっぱ気になりますね。気にしてないといえば、それは嘘になると。こうですね。で、こう行くと。こう行くと。そうっすね。そうっすね。こう行くと。ああ、ナイス。ナイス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 。素晴らしい。これは素晴らしいね。っていうか、グラ綺麗だね。結構、マジで。本当にこれは10年以上前のゲームなんでしょうか。オッケー。はいと、ゴール。これチベットとかになるのかな、多分。この感じね。はい。400ポイント。おっと、雨降ってる。ブラインドアーリー。はい。見えない中で。こう、細い道行って。これちょっともしかしたらなんだけど、バックでそのまま行くんではなくて、あ、バックか。でもここあれだよね、 U ターンできるよね絶対。タフロック is バックストリート。あ、バックストリートか。はいはい。でもバックとは書いてないね。バックとは書いてないので、ワンチャンここで、ワンチャンここで切り替えてこう。こうだね。オーケー、ナイス。普通に行けた。普通に行けましたね。よーし、では行きましょう。裏道。バックストリートっていうのはね、まあ、昔バックストリートボーイズってアイドルグループいましたけども、裏道ってことですね。なので別にバックで行けっていうわけではない。バックストリート。えんで、危ねえ、バックって言われたらバックですけど。よいしょ。これバックで言うのマジ無理だかんだよな。絶対このレンジローバーのディスカバリーぶつけてますよね。バックで行ってたら。この大きくギリギリを抜けていく。はいはいはい、危ねえ。あー、ごめんなさい。不可抗力ですね。あー、これもしょうがない。よく1回でいけたと思いますよ。1回でギリギリでまっすぐ抜けていく。はーい。あ、素晴らしいんじゃないこれ。あら、意外にすごいんじゃない。おい、300、ナイス。はい、またすげえところが。抜けて、これガチでバックじゃない。はいはいはい、こっからまっすぐだ。なるほどね。これはむずいな。よし。いいな、ことだな。
お、見えない何見えたちょっと待って、これほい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 、ナイス、ナイスカメラ。ちょっと設定じゃないかな。あ、やめた。あっちゃんここで回れんじゃねえこれ。回りそうな気すっけど、まあいくら。よし。で、そこゴールっつって入れるんだ。見えねえ。これちょっとむずいな。どうする？お、すげえ綺麗、めっちゃ綺麗、すごい綺麗。なんか汚ねあの画面は綺麗なんだけど、海が汚いってことねまあリアリティですなこれ。はいはい、あとはまた細いところを生かされるって感じでしょこれ。まあ最初のバッが結構肝でしたねこれ。でギリギリを抜けて、おすげえ潰れてる、よいしょ、はーい、とんでこれゴールでしょ。よし、やがっとる正丸さんの真似しちゃいましたね実際言ってるんですよね、オフラインで。仕上がっとるって。オッケー。アーツクイック。なるほど、地震で橋が崩れそうになってると。しかも夜。行きましょうか。よし、お前ら、俺の曲芸を。これでもありますよね、こういう。ちょっと待ってこれ大絶むずいね。なんとなく動画でありますよねこういう。線路だったのかなこれ。え、なになになに、いやもう勢いで行った方がいいなこれ。あぶねえ。ちょっと待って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 、ちょっと待って、これむずいな。
ちょっとリスタートしましょう。これはでも何が正解なんだろう。多分ね、こうやって見ていくしかないんだよね、これ多分。もう一応左側の車輪をね、落ちないように見ていくと。だからこれ迷路の定義と一緒っすね。左側を見ながら、左の車輪が落ちないように進めていくと。片側が乗ってれば空回りすることがないので、左車輪が乗ってることが大切ということになりますね、これ。しょうがない、トレーラーがね、引っ張られてるだけなんで。ここら辺はもうニュートラで鍛え抜かれたこのハンドル感覚、しかもこのカメラの、この感じっすよね。しかもこれ俺何気にまだ一回も間違ったルートを選んでないっていう。二股に分かれるところがあるんですけど、そこは結構ね、この予測っすね。私なんとなく太い木の方をちょっと選んでいってるっていうのはある。これ素晴らしい、これは素晴らしいね。はい、ゴール。これ私攻略ぴったりはまりましたね。ゼロポイントだけど。あれでゼロきついっしょ。はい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 。何これ、どうやっていくの。ああ、バックしてってこと。いや、これ無理っしょ。これトレーラーついてんの。あ、ついてないか。ついてないんだったらワンチャン。こうだね、こうした方がいいね、この角度。タイヤが見えないとダメなんで、これでいきましょう。で、後ろ側、これだから車でいうところのバックですけど、 FF 車を運転しているっていう感覚ですね。なんていうんでしょう、フォークリフト、フォークリフトの原理なんで、私はですね、今左後輪が崩れないように今運転しているということになってますね。これこうですね、左後輪が板の上に乗ってるというのが大切で、これちょっと危ない。こうしてこうですね、左後輪は降りないというところが大切で。ワンちゃん運転してるんだね、これ。超絶冒険してますけど。あ、危ない。左後輪が落ちなければ大丈夫。トラクションをかかるのが左後輪なので、いけ、頑張れ。うわ、ギリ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 、ちょっと待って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 、ナイスだ、ちょっと待って待って待って、ギリ、超絶ギリ、超絶ギリ、ちょっと待って、ちょっと待って、危ねえ、もう一回いけて、もうちょっと曲げて、で、そうだね、危ねえ、
これはむずいな。これは超絶むずいよ。はいはい、あー危ない、危ない、危ない、ちょっとあれだね、ラストだと思って甘くなりましたね今。 OK ナイス、素晴らしい。あれ、もうびっくりした、ゼロポイントだけでしょうがない。はいはい、バックストリート、簡単そうに見えるけども絶対そんな簡単に終わんないでしょ。はあ、まっすぐ行って、ああ最後の方難しいね。はいはいはい、まあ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 、なぜかあのさっきの橋の方の難易度が高すぎて全く何とも思わないレベルになってきてしまいましたね。ただまあここら辺がちょっと細いっすね。なんだよ、まあシビアですよーっていう感じだと思います。多分こういう感じでしょ、ちょっとシビアよーっていう。はい、でこれはどっちだ、こっちか、こっちっすね。はいはいはい、ちょっと待って、これセンターに戻すやり方わかんないんだよね俺。んー、よいしょ、でもう一回行く。はい、ナイス。んで、こっちから大きく回っていく。はーいと、ナイス。んで、こっちギリギリギリっすね、ギリギリ攻めましょう。で、こっち側から大きく、回れんね。はいと、でこのまま、こんなことある？ちょっと待って、ここじゃなくね？ちょっと待って、こっちじゃないのよ、あそこ？これはもうルートを覚えなきゃいけないな。さて、まっすぐでもないので、こん中かな、これ。よいしょ、んだ、倉庫の中を突っ切るってこと？あ、ぽいね。 OK、 んで、おーし、危ねえ。これあれだね、ガレージみたい。あの、普通に。ユートラの。はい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 。で、こっちではない。ん？ちょっと待って、どっち？どっちこっちそっちになってますけど。こっちか？明らかにこれおかしいルートですよ、皆さん。あ、ちょっとなんでスピード出ないの？え、ちょっと待って、なんか引っかかってる？ほっ。あ、なんかに引っかかってますね。あ、スリップしてますね。リスタートしてもダメかな。もう一回やってみましょうか。ほっ。さて、ここは大丈夫なんだよな多分ね。あの土の上行くとね、もしかしたらワンチャンバグ出る可能性ありますね。でなおかつ多分ルート間違ってないと思うんですよ多分。なので
で、これが左でしょ？こっちの左って。で、こう行って。はい。んで、ギリギリを攻めて。で、まっすぐ無理なんで、ここを左に。あ、でもこれいけんじゃねえ、まっすぐ。わかんねえけど。間違ってた可能性あるね、道。あ、なるほどね、ここをってことか。あ、じゃあ道間が違ってたんだね。あの、見えない壁ってことだ、あれ。あ、なるほど。なんかすんなりいけちゃいましたね。了解、ナイス。お、満点。はいと、はい、in the sky ということで、やばいこれ。これすごいっしょ。これすごいね。やばいね。え、じゃあ行きますよ。ちょっと時間的に今日これやったらもう一回休憩入りますんで。よいしょ。いや、これやばいっしょ。そして朝日めっちゃ綺麗。え、すげえ。これすごくない？いや、ちょっと皆さんごめんなさい。ちょっとね、あのね、やばいね、これめっちゃ綺麗ですよ、これ。え、すげえ。すごいね。よいしょ。いや、いいなー、これ楽しい。これ絶対やった方がいいよ、皆さん。トラック好きな方は絶対やった方がいい。楽しい。いいな。よいしょ。怖いもん、ほんとに。ガチだ。危ない。これ、後ろから押されてますよ。重機で、あの、前言った、あの、下り坂だと、重いものが後ろから押してくる感覚になるんで、アンダーステア出るんですよ、これ。なんで、本当にブレーキを早めにあの細かく踏んでくって作業しないと、ズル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 って後ろから押されちゃって、そのままドアンダーになってくる。よいしょ。調子に乗ってね、あ、よいしょだっつってね、アクセルをね、踏んじゃいけませんよ。いや、すーげえ、これ。で、出てくるトラック全部スカニアってね。いやー、めっちゃ綺麗や、これ。すごいね。すごいと思う、これ。コンセプトとかめっちゃいいな、このクエストコンセプトで。で、まあ、ユートラっていうね、今、コンテンツがあるから、これ今俺いいと思ってるんですけど、あ、素晴らしい。で、今どこまで行ったんでしょう。あ、もう少しですね。はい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 。なるほどなるほど。じゃあ今日もですね、ちょっともう30分過ぎましたので、30分区切りでちょっと切っていこうかなと思います。多分次でゴールできると思いますので、はい。いやー、でもほんとハイインザスカイめっちゃ面白い。で、こちらですね、フェロリティーズっていうティーザーか。アフロート、ファーマー、あー、あれか。水没したって、洪水で畑が水没したところを走るというのを次からやっていきたいと思いますんで、はい。ということで皆さんね、本日のスカニアトラックドライビングシミュレーターいかがでしたでしょうか。面白かった方ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ということで、また次のね、ラバちゃんのこちらのデンジャラスドライバーズでお会いいたしましょう。じゃあみんな、愛してるぜ。